昼も夜も深夜も YouTube を通して数学の授業を教えてます、川端です。よろしくお願いします。今回はですね、青山学院大学の問題、 x たす y イコール2分の1、 x 乗たす y 乗が1の時、 x 5乗たす y 5乗の値を求めなさいという問題です。これはですね、ズバリ対称式と言われるものです。対称式っていうのは何かというと、この、2つの文字 xy だとしたら、xy を入れ替えても同じ式になるもの。例えば、これ出てくる式って全部対称式になってるんですが、x たす y は対称式です。x のところに y、y のところに x にしても、y たす x、つまり x たす y だから同じ式になる。これもそうですね。x のところ y、y のところ x としたら、y2 乗たす x2 乗でやっぱり同じ式になる。ということで、こういう対称式。それについてなんですけど、対称式で大切なこととは何かというと、必ず対称式っていうのは和と積で表すことができるということがポイントとなります。例えばこの問題で使うんですけども、 x2 乗足す y2 乗、これっていうのはカッコ x 足す y の2乗引く 2xy になります。これはいいかな。これ展開したときに x2 乗足す 2xy 足す y2 乗になるので 2xy 引くと、これはちょっと基本だから絶対できてほしい。で、2番目 x3 乗足す y3 乗、この3乗足す3乗ですが、これってこれとちょっと似てるよね。カッコ x 足す y の3乗、ただ別にイコールってわけじゃないじゃん。これ展開した時に x3 乗足す 3x2 乗 y プラス 3xy2 乗プラス y3 乗となるわけだから、こいつが余計なものだよね。余計なものだから引くわけ。ちなみにこれって 3xy でくくったら x 足す y になるので、ここの部分が余計に出てくる。これとこれがイコールになるためにはこれいらない。いらないってことは引けばいいんだ。だからこれを引く。つまり 3xy x 足す y になるよということなんですね。なのでこの式は x 足す y の3乗引く 3xy かっこ x 足す y ということで、これも足し算 x 足す y と xy で表すことができてるよね。で、最後5乗足す5乗なんだけど、これどうすればいいか。5乗足す5乗はですね、これは3乗と2乗をかけたら5乗になるよね。なのでこう考えます。3乗足す3乗と2乗足す2乗ですね、これを掛け算して出てくるものっていうふうにして考える。ただこれ x3 乗と x2 乗をかけて x5 乗、 y3 乗と y2 乗をかけて y5 乗になるんだけど、余計なもの出てくるよね。余計なもの何かっていうと、 x3 乗と y2 乗が余計に出てくるし、 x2 乗と y3 乗、これも余計に出てくるよね。ということなんで余計なもの引きます。で、さっきと同じようにこれ因数分解しとくと x2 乗 y2 乗でくくれるよね。で、カッコ x 足す y ってことは、x2 乗 y2 乗っていうのはカッコ xy の2乗になるじゃん。 x2 乗 y 乗ね。なのでここの部分を引いてあげるって考えて、 x2 乗 y 乗はカッコ xy の2乗だから、カッコ xy の2乗カッコ x 足す y というふうになるわけだね。なのでこれはこうなるよと。こうなるわけですね。はい。ということで、今5乗足す5乗までできましたということで、で、この3つを使ってですね、この問題を解きたいと思います。よってですね、今 x5 乗足す y5 乗なんですけど、このように変形できるわけです。で、今分かっているものって何かというと、x たす y は分かってますね。ここの部分は2分の1で分かってるわけ。で、あとは x2 乗たす y2 乗、ここも1って分かってるわけ。ってことは、あと何が分かればいいかっていうと、xy と x3 乗たす y3 乗、この2つが分かればいいね。x3 乗たす y3 乗と xy の乗。じゃあ、まず xy から求めようか。xy を求めるためにどうすればいいかっていうと、この1番を使います。丸一番 x 乗足す y2 乗イコール、これだよね。これ1だよね。だからここ1イコールだよね。そうすると、カッコ x 足す y の2乗。ここ x 足す y2 分の1って出てるから2分の1の2乗だね。で、マイナス 2xy。ここに xy 出てくるね。
と、この式を利用すれば xy を求めることができる。そうすると xy2xy イコール4分の1引く1でマイナス4分の3よって xy イコールマイナス8分の3という具合にまず出ます。 xy がね。で、続いてこの x3 乗足す y3 乗、これを求めたい。ここの部分ね、今 xy がマイナス8分の3って分かったから、あとは、x3 乗足す y3 乗、じゃあ3乗足す3乗はどうやって出るかと、この式使うわけよ。丸による。そうすると x3 乗足す y3 乗はカッコ x 足す y の3乗、 x 足す y が2分の1だから、 x3 乗足す y3 乗は、ここの x 足す y のところに2分の1入れて、2分の1の3乗マイナス 3xy、 xy 今出したね、マイナス8分の3、マイナス8分の3で、カッコ x 足す y、 x 足す y っていうのが、2分の1ですね。なのでかける2分の1と、でこれを計算してあげると、と8分の1、プラス、16分の3×3 で9、したがって16分の2だから16分の11って出るよね。いい、ということで、今 x3 乗と y3 乗が出た。でここが16分の11ということで、よってあとはここにも代入した式が出てくるので、x5 乗足す y5 乗は、書くの忘れた、丸3よりですね、丸3より x5 乗足す y5 乗はもう代入して16分の11、かける1マイナス xy の乗マイナス8分の3の2乗、かける2分の1という具合になるので、したがって16分の11、マイナス64分かける2で、64かける2は128か、128分の9ということで、16は8をかければ128になるので、128分の8倍して88引く9で、128分の、計算して79という具合になるということですね。いいかな、分かったかな。ということで、対象式ですね、この2乗足す2乗とか3乗足す3乗とか5乗足す5乗の作り方をぜひね、丸暗記じゃダメです、丸暗記じゃダメ、なんでそうなったかっていうのはね、ぜひ理解した上で使いこなせるようになってください。以上で、この問題のね解説を終わります。よかったらね、チャンネル登録と、解説分かったよという方はね、高評価と、よろしくお願いします。じゃあね。